まった。少し休みすぎちゃった。あれで箱の中に栗が入ってる。拾った時はどんぐりだったはず。どんぐりって栗の赤ちゃんだったのか。まさかロボソンのお昼寝が長すぎたんですよね。発表は以上となります。上手と下手、最初の場所に戻ってもらっていいですか、小関さんとひろみさん。この中に入れる本当に短い時間でしたけれども、子どもたちね、今日見ていただくの楽しみに頑張ってましたので、見ていただけて